皆さんこんにちは。追っかけ情報局の宮下の松江です。はい、今回の動画では4月20日木曜日に行われたボーイズプラネットファイナルでゼロベースワン、略してゼベワンという K-POP アイドルグループが誕生したんですが、その、K-POP アイドルグループが誕生する過程で、そのファイナルで友人に対するコールが行われていたっていうことに対して、ちょっとそれがどういう感じだったのか、あとそれに対する私の意見を話していきたいと思います。はい、はい、私の意見なんで、ちょっとそれが嫌だとか、いやちょっと聞きたくないって人はスルーしてください。それでもいいって人は聞いてください。はい、ではファイナルで友人コールがあったと言いましたが、実際に何があったかっていうと、まず1回目なんですが、こう最初に、まあ、ミニョンさんが出てきて、でいろんなティーザーをやって、ゼリーポップやって、ホトサマーをやって、ノットアローンっていう曲をやってって感じで進んでって、最後に順位を発表するっていう時がありましたよね。はい、そして8位のキムジュンから順々に順位を発表していったと思うんですけど、これから3位を発表するよっていう時がありました。はい、その時に友人コールがありました。まあ、どういうことかっていうと、友人に3位に入ってほしい人、まあ、友人のファンですね、が反友人、反友人ってずっとコールをしてたっていうことです。まあ、これは、まあ、証拠があって、ツイッターとか SNS にその動画が回ってきた、あと実際に現場にいた人の体験談で、まあ、これは実際にあったということです。はい、そして3位が実際に即魔衆だったんですけど、即魔衆が呼ばれた途端、その友人コールしていた人がもうすっと下向いて、で携帯をずっといじってたとか、もうなんか真顔になったとか、そういうこと、そういう情報がありました。はい、そして2回目にまた友人コールがあったんですけど、これは9位を発表するよって時です。はい、最後の1位2位候補でジャンハオ、ソンハンビンが呼ばれて、で1位2位が決まった後で最後に9位を発表するじゃないですか。その時に、9位をこれから発表しますよってミニョンさんが言って、 CM に入りましたよね。 CM の後間もなく公開しますみたいなこと言って、で9位の発表を一旦保留したと思うんですけど、この CM に入った、で私たちが見てない時にまた友人コールが会場で行われてたらしいです。はい、またそれも反友人、反友人ってずっと言ってたみたいなんですけど、ファンの方が、なんですけど、やっぱこれを見た感じ、まあ、友人がずっと応援されてるわけだから、9位にかけてた他の練習生の顔が若干曇っていたとか、あとその時に他の練習生が友人に駆け寄ってたとか、そういうことがありました。まあ、友人がずっと呼ばれなくて不安そうだったので、まあ、友人大丈夫だよって意味で駆け寄ってたのかもしれないんですけど、ちょっとこれ、まあ、実際にその現場見てた人は辛いだろうなって思いました。はい、そして私が前回か前々回の動画で9位を呼ぶっていう時、9位をもう名前を呼ぶっていう時、枕言葉がなかったって言いましたよね。はい、なんかこの練習生はダンスが上手いだとか鼻があるとか、そういうことなしに枕言葉をなくした、かつ候補も出しませんでしたよね。はい、9位で、デビューのボーダーだったのが10位の J だったと思うんですよ。いつものオーディションというか、こういう大型オーディション番組では9位候補を出して2人か3人で、その中から9位を呼ぶんですけど、それをなしにすぐ9位反友人って言いましたよね。これはもしかしたらこの友人コールがあったからかなって思いました。はい、まあ、この時に反友人反友人ってなってる時に、コールがある時に候補を2人出してしまうと、なんていうか、まあ、その空気を読んだってことなのかなって思いました。実際は候補を出すだとか、そういう枕言葉つけるって予定もあったかもしれないんですけど、本当簡潔に友人の名前を言ってましたね。
まあ、私は時間が押してるのかなってことを前の動画で言ってたんですけど、そうじゃなかったのかなっても、まあ、この半友人コールがあったっていうのを聞くと思います。で、私はこの情報を聞いたとき、ちょっと不快でした。まあ、なぜならと言いますか、その、デビューメンバーに呼ばれてない他の練習生のファンたちとか親御さんたちもいらっしゃいましたよね。そういう人たちはみんな不快だったと思うんです、これ聞いてて。半友人コールを。なぜなら、やっぱり9位とか、まあ、これ3位のマシューのファンもそうなんですけど、そこに入る。まだ名前が呼ばれてないんだから、そこの順位に入るのが他の練習生の可能性っていうのは十分にあるのに、ちょっとそこで韓友人の名前をすごい呼ぶっていうのは、ファンが本当無神経だなって思いました。そして友人じゃない、まあ、3位でマシューだったら、すごい一気に冷めた反応をするっていうの。これは本当に、まあ、練習生も傷つくし、そこにいる練習生の親御さんも傷つく。そしてその、ファンじゃないですね。練習生を一生懸命応援してたファンの方々もすごい傷つくと思うんです。なのでこれは本当ファンが無神経だったなって思います。まあというのも、まあ、無神経になってしまうのも本当にわかります。なぜなら、やっぱファイナルっていうのはデビューメンバーを決定する。これからまあ人生がどうなるかって、まあ他のチームでデビューするっていう可能性もありますけど、この大きいオーディションでデビューするっていうのは本当に目標で、今まで3ヶ月ずっと練習してきたわけだし、本当にデビューしてほしいと、そういう意味で、まあ友人コールをしたんだと思います。なのでファイナルになるとちょっとみんな、やっぱり頭がおかしくなってしまうのかなって思いました。まあそれは自分の推しのことだけ最優先で考えるからだと思うんで、周りの状況だとか、周りがどう考えてるかとか、そういう視点っていうのを持てなくなってしまうんだと思うんです。特に会場にいる人っていうのは間近で見てるわけだから、もうその、ほんと、一方的というか、なんだろう、友人しか見えなくなっちゃってる。だからファイナルで半友人コールをしたのかなって思いました。まあこれさっきも言いましたけど、他の練習生のファンとか、家族もいますよね、会場に。まあ、ケイタのお父さんとか映ってましたけど、そういう人たちの気持ちをやっぱ考えられてませんよね。やっぱこれはその会場にいた人の、まあ、視野の狭さだったりとか、まあ、結構自己中心的、あと中身がすごい子供だなって思いました。ちょっと不快でした。そして二つ目なんですけど、まあ、二つ目ってさっき一つ目とか言ってなかったですけど、もう一個思ったのが、まあ、最終的にこれ他の練習生だけじゃなくて、その人たちがコールをしてた友人のことも最終的には傷つけちゃったのかなって思いました。私だったら他の練習生のもう候補というか可能性があるのに、そんな自分の名前が呼ばれて、なんか他の練習生の可能性を削いじゃってるというか、もう友人だって決めにかかってる、そういうのファンのコールがある中で、で自分の名前が呼ばれてでデビューするっていうのは、私だったら本当嫌です。他の練習生の顔もあるのに、なんかすごい罪悪感、デビューするのに罪悪感を感じてしまいます、私だったら。友人がどうだったか分かりませんけど。なので、まあ、これからなんですけど、まあ、私もオーディション番組大好きなので、こういうオーディションあったら、もし本当機会があったら韓国で行きたいと思うに行って、オーディションのファンとして参加するっていうこともあると思うんですけど、まあこれから参加するときにファンはどういうことに気をつければいいのかっていう問題にもつながってくると思います。やっぱり、その9位にかけてるとか、一番最下位にかけてる練習生のファンとか、親御さんっていうのがいるわけだから、だから、ファンとして参加するときは、まず他の人の立場に立つってことをすべきだと思いました。まあ、ケイタとかが落ちてすごいショックを受けてる日本のファンがいっぱいいるってことを聞いたんですけど、なんていうか、他の練習生の可能性というか、デビューする希望があるってことも最後まで捨てないでほしいと。
そういうコールがなかったらやっぱ納得できると思うんですよ。まあ票数で落ちちゃったのかなって、納得できてない人もいると思いますけど、最終的に結果はそうだったって受け入れられると思うんですけど、こういう友人コールがあったら、まあ、そういう結果とか票数とかそういうことを抜きにして、本当心理的になんていうか本当不快になってしまうと思います。自分が推してる練習生もいるのになって思ってしまうんで、そういう一方的に、まあ、本当その自分が推してる一押しだけを見て本当に応援するとかそういうんじゃなくて、他に見てる人がいるんだとか、他の練習生の気持ちも考えようとか、そういうふうに、まあ、考えるっていうことが本当に大切だと思います。はい、まあこれ本当当たり前なんですけど、本当ファンとしてマナーというか、他の練習生も平等に頑張ってるんだから、本当にみんな頑張ってるんだから、一人だけそうコールするとかそういうことをやるっていうのは、もともとファンのマナーがなってなかったと思います。ちょっと残念ですね。なのでまあ、この半友人コールあったってことを通して言えるのが、やっぱりこれから大型オーディションを観覧する上での最低限のマナーっていうのは、まあ、どういうことなのか、そういうことを今回は、まあ、ボイプラを通してどうすればいいのかっていうのをすごい、まあ、私自身も学べましたし、これから参加する人たちは、まあ、そういうことを守るというか、まあ、本当このコールする人本当にたくさんいたんで、全員が全員守れるわけじゃないんですけど、そういうことをちょっと頭の片隅に置いとくっていうのは本当に大切なことだと思うので、まあ、ボイプラを通してそれを学べたんでよかったと思います。はい、ではちょっとすごいずっとロートーンで話を進めてきたんですけど、今回の動画ではボーイズプラネットファイナルで友人コールがあったっていうのと、それの問題点、そして大型オーディションをこれから観覧する上でどういうことに気をつけていけばいいのか、どういうことを意識していけばいいのかについてお話ししていきました。では今日の動画はここまでです。最後まで視聴してくださってありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。宮下の松江でした。アンニョン。